ここがね、青七揃いの攻撃状態。 G なんでキーンってなった確定。くのいちとイチャラブフォーエバーしようや GG。 全然ジェロメン誰もがみんなまとぎキャスの炎を情熱戦情熱戦この体突き当てるまでもやって Hey ウェルカム立ち上がるためなんて関係ないぜ。マーセイマーセイこの腕ちぎれるまでは先の段階の勇気折れない心と我らの勇気やるならガチが当たり前だろ We are Seventh TV。お願いします。お、はい、おはようございます。セブンズ TV をご覧の皆さん、東西怪盗連の芝生でございます。290番、前回がね窓2でかなり集大を晒してしまったんですけれども、今日はねパチンコが揃ったどっち打つか分かんないですけれども、頑張ってやっていこうと思いますんで入場さあ行きましょう。割の高いジャグラーが空いてたら打ちたいな。ファンキーは空いてないね。じゃあバラエティーや。空いてないですね。バラエティーですらこんな空いてないのもんな。吉宗ガラ空きやな。吉宗打つか。こっちかな、あっちかな。こっちでいいか。というわけで朝一は吉宗行きます。今日も今日とて俺打ちです。はい、というわけで朝一は吉宗からスタートです。あだ打ち戦。吉宗を打ちながら周り見て移動できそうなところがあれば移動してっていう形にしていきたいと思います。ただ設定があればこれを終日打ち切りたい。この店舗さんね列でやってきたりもするんですよ。やっちまったな。まあここの1列も入る可能性あるのかなと。角から豪衛門春日海物語吉宗バイオセブンなんで、まあまあまあ割的にはそんなに高くない機種ばっかりなので積もれたら最高ですねという形でいきたいと思います。15代将軍。今日ゾロ目なんですけれど、33のひなまちゅりなんですけど、ひなまちゅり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 、どっちかというと26の方が強いで、俺の吉宗は占領スロットに行かない。嫌だな。設定座の部分で言いますと、占領ポイントワンダン時の当たりやすさ、高設定で行きやすい。あとこの今さっきジャクチェリー落ちたんですけど、ジャクチェリーからの占領すると当選率、多分ゲーム数的に手前が選ばれやすいっていうのは間違いないと思う。モードが悪いモードに行きづらいんやろうなっていうのはあるんで、であと天井までの期待値が割と手前に設定されてるんで、意外にちょろっとハマってたら打てる。ビッグの引き次第なんですけど、ビッグさえ引けばそこそこ戦える。チャンス目、チャンス目ね、チャンス目からの占領スロットに移行率は設定差なし 50% で、強チェリーが確定。はい、これ多分チャンス目からですね。占領スロットはまあ毎ゲーム10ポイント以上ずつ貯めていくと、この色が違うところはかける何倍とかしてくれる。はい、というわけで350ポイント。ここの店舗さんのいいところはね、この辺のこの 3,4 機種のどれか行けばまあ高設定入ってるかなっていうのはあるんですけれども、その中でも前代系やったりとかで違う島でも設定入れたりとかするんで、マジで強いホール。結構普段僕そのあんまり強いとか言わないんですけど、ここはほんまにいいホールさんだと思います。いろんな台を判別しないといけないっていうところがあるんで、スロッター力試されてるなっていう感じがあるんで、解析サイトだけ見てもなんとなく分かってた情報、違う動きをしたりもするんで、もし高設定打ったとしてもね。だからそういう意味ではパチスロ力が試されながらも、パチスロ力を上げれるホールさんだと思ってるんで、やっぱり普段やと朝一から吉宗なんか打たへんけど、もしかして入ってっかもって思えるんだよね、このホールさんやと。で、高確率中はレア公約に応じて一応その本前町の角換え抽選やってます。まっちゃんは弱い、まあそうでしょう。で、この捨てチェーン時に浮世絵チックの捨てチェーンやったらモード B 以上確定。どこで高確率入るとかでモードの下さもやってるんで、朝一1周目打って考えてもいいかもしれないですね。だからもうとりあえず1周目まで打って考えます。いきなり A やったらもうやめてもいいとは思ってるんで。はい、お疲れーす。あ、これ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 、映像の掘り。はい、お疲れーす。あ、これでモード B 以上確定です。これでモード B なんで、最大天井の800ゲーム手前ぐらいまではまることはなくなったからよかったかなって感じ。あ、これバケ引いたら目当てられへんから、ほんまに。はい、当たりました。635ゲームです。もうここからですから吉宗は。ここまではもう全てが前兆。これでビッグ引かれへんかったらもう一回前兆に戻るだけやから。レバーでガチ抽選らしいからね、ほんまで会っていただきたいよ。まあ、一応確定の状態とかもあるんで、全部込み込みの50やと思うけどな。頼むで。わからん。はい、うわ最悪や。はい、前兆に戻りました。600以上ハマっとったんで、ここでビッグやった場合は 10% でね、15台の夜もついてくる予定やったんですけれども、まあ、この後すぐに高確率いくんで、そこで引き戻せればビッグ確定なんで、まあ、そこ狙っていく。多分設定依存すると思うんですけど、ここでのビッグって。ただレア公約でもさっき言ったようにフェイクの高確率中の強チェリーで 25%、 チャンス目で 12.5% で当たるんで、そこも加味して頑張ろう。
はい、終了です。道は険しいな。ビッグ入ったところでそんな簡単に711出てくれない台なんでね、まだ見切るには早いんで、もう一周。まあ吉宗結構良さそうなんですけどね、全体的に悪くなさそうではあるんですが、俺の台は良くない。そんなバカな。もう一台空いてる台があって、それも周りの状況を見たら多分常連さんかな売ってはるんで、ここ前台と2ランダンかもしれないですね。はい、799ゲーム最大誕生です。投資が34,000円、さっきより2万円増えました。これビッグじゃないとさすがに無理。周りの調子は良さそうですけれども、粘りづらくなっちゃうね。4万超えちゃうともう6号機どうしようもできなくなるパターン多いんで、絶対に引っ張ってくるビッグ頼みます。はい、ういし、とりあえず続けれそうやわ。はい、ビッグボーナス、これで 10% で15台の夜。俺は G です。ビアーがやりたいからね、ビアーが、まあ、一発目に注目していこう。15台が2個、あー弱い、 10% 無理かな。来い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 、ダメだこれは、取りすぎろ、取りすぎない。3ゲームまで続きます。継続すれば200枚で、3以降が300枚か711、100枚保証です。いきます、レバーで決まるから、カモン。はい、100枚、知ってたぜ、行こう。この間の100枚消化してる間はレア子役で枚数は乗せて、そのレア子役とかハズレとかからかな、7揃いの降格状態に行きます。で、7揃い止めれたら1ゲーム目。はい、サクッと終わりましたが、まだあと2個あるんで、わからん、ここで出てくるかもしれへんから。15台が盗んだバイクで走り出そうぜ。はい、ビー、これが一番好き俺、はっきり言う。カッパ、回転寿司ならぬね、回転居酒屋に行きましょう。行くぞ。ここはね、子役が立つと保留のものを取ります。ビール飲んでここのメーターがゼロになっちゃったら終わり。それまでずっと上乗せしてくれます。で、あの規定ゲーム数なんかなをクリアすれば、最後に締めのラーメンが出てきて食べきれたら711のチャンスあり。当てちゃうとビール取っちゃう。はい、下げてください。ビールとかの時にハズレを引くかみたいなゲーム性やから、取っちゃった、早いわ。さあ、ステーキ、肉屋の息子に肉食わせて。よし、チューチュー、フランベしたよ、危ないね。100枚、 OK、 ナイス。イクラはね、欲しいね、好きやね俺、普通に食べるので。イクラはこぼれ、イクラ、よし、こぼれてますね今日も。おい、もっともっと、もっともっとちょうだい。はい、海のダイヤですわ。あ、すぐ飲むやんけ。オッケー、ウコンの力が来た。ウコンは取ることできたらメーターが1個復帰します。いくら、順押し、オッケーオッケー、70枚で、ウコンも取っていくと、順押し、いや、あ、松やん、まっちゃーん、ここ超えればいくら挟む。あ、終わった、ジジイ、寝るな、寝やがった、吐くまで飲まんか、バカげてるぜ。楽しかった、これよ、これなのよ。はい、3つ目いきます。終わった、お疲れ様です。通常の終了画面です。574枚、もう一発打ち待機すんのよね、周りの状況的に。もう一発だけ追おうかな。はい、占領ポイント満タン、4回目ですね。当たったわ。ここバケやって意味がないんよ、ビッグじゃないと意味がない。もう常にビッグ引き続けないと吉村は増えない。いやー、来い、いや、よし、地獄のように下手でした。100枚。はい、通常画面からの、あ、2以上確定ですね。2以上確定か、まあ1ではなかったっていうところは安心できる。ただ2以上確定されてもないよな、4、5ぐらい確定せえへんで、やっぱり長いこと打つと怖いなって感じ。ダイトのリゼロ形式の台は1があまりにも辛すぎるんで、2とかを入れてるホールが多いと聞きましたからね。お客さんがたくさん集まる日っていうのはやっぱりそういうのを入れるがちなんかなとか思うけどね、迷わすためにスロッター力試されてるなっていう感じがあるんで。はい、溜まりましょう。チャンス目、12.5% で書き換え、書き換えたか、ああ、もともと当たってたか書き換えてたか分かんないですけど、当たりでしょう。はい、553ゲーム、多分 A やったような気がするんですけど定かではない。セクシー、はあ、ああ、もうこれ以上投資したくないよ。地の獄、強制労働施設にいた吉宗、爺を連れて船でやってきた城下町、ここまで総投資34,000円、果たして6号機で帰ってこれるのかが、ダメにならないように頑張ろう。
何この出目、チャンス目か。南西当たりやわ。781ゲーム A 点です。投資が47,000。いやもうマジ完走してくるの困るわ。いきまーす。ビッグでお願い、マジでマジでビッグでお願い。もう常にビッグ、ビッグじゃなかったらもうまーっと長い時間やから。ビッグがいいで、ビッグがいいで、ビッグビッグに決まった。もうほんま殺してくれ。レグなのね。適度に楽しむ遊びです。じゃあそういう機会を作ってくれ。いきます。ういあーいかもあ変えて あービッグや。もうこれでいいよずっと。はーい、姫ビッグ。うわー、402枚で終了です。たったって厳しいわ。ちょっと見てみます、吉宗の島どんな感じか。こんだけ悪くてもちょっと粘らなあかんなと思って、俺の気持ちをちょっとみんなに共有していただきたい。これ後ろの島なんですけど、左からね、初当たり11回引いて上に1箱半、こっちが8回引いて上に2箱勝ち盛り、こちらの方が8回初当たり引いて上に1箱と後ろに1箱で、こちらの方が7回当たって上に半箱と後ろに1箱、ほいでね、こちらの方が10回初当たり引いて上に3箱で、こちらの方も10回初当たり引いて上に1箱ないぐらいかな。だからここね、全部出てるんですよね。こっちか、一方こっちですよ。僕6回の初当たりね、これ2以上確定出てるんですわ。でこちらの方も2以上確定で出て、僕と同じような展開で、こちらの方が10回初当たり引いて上に1箱勝ち盛り。こっちの方がね、今お話しかけしてくださったんですけれども、まあ A 点よう行くわいう話をしてくださったんで、あんまりよろしくないんかなっていう感じ でこちらの方7回初当たりで、こっちも7回初当たりと、多分全体系なんですけど、この出てない方の半分多分4で、もう片方が5、6ないし全部6っていう感じしてんのかなっていう、そういうやり方をすることによって全四五六という言い方もできるし、半六や、まあ、片側だけ全六という言い方をつけれるので、おそらくそういう言い方してるのじゃないかなって感じですね。吉宗の状況を伝えたので打っていきます。おそらく4やと思うんですけど、これ以上に移動できる台もないんで、投資がでかすぎるからどうなるかわからないですけど、ポテンシャル頼りにはなる。吉宗の6かで上振れ来てくれれば、一撃では返せない枚数ですけど、 2,3 発で返せっかもしれへんから、プラマイゼロ以上になったらやめますかも。時間がヤバくなったら地獄みたいなグラフしとんな。当たりました。639ゲーム B ですね。投資増えまして5万ジャスト。八大将軍の名に恥じぬ出玉をくれ。もう一撃ではまくれんのや、来い。怖いな。でも怖がってたら前に進めんのや、おれい。完走目指していくぜ。しかも600以上ハマってるんで、 10% で15台の夜よう知ってるやっちゃ、たまには超えてみせろ。よしカモン、ようやく超えてくれた100を。1個2発目、おあー2個か。おっ、1字15台、15台の夜。うわスール、たっぷり食えよ、大きくなれよ、痩せたら終わりやぞ。おい、お通しからちゃんとね、食事をする準備を整えないと。飲むな飲むな、早い早い、飲むの早いてー。ウコンの力復活かー、やりやがった。ウコンは飲め、オッケー、大事、そういうの大事。タイまみれやんけ、食べたい、オッケー、じじ様、オッケー、うまいわー。おいステーキになった、イクラが。お肉も食べろ、たくさん召し上がれ、じじイエーイヤー。飲むな飲むな、あっちでだよ。いやでもウクコン来た、ステーキステーキ、オッケー。そんな鉄板でフランベはできんと思う。でもオッケー、100枚順押しで逃れろ。おっしゃー、ついハサミ、あー最悪、しもた。いくら、おっしゃー、ドン、やったー。おまだ行く、どんどんこぼそう、こぼれまくって100枚、イエー。さあまだ食えるのか、食えるやろじいさん。おおまだ食う、うまい、おいしいか。逆押しで乗り切ろう、あーう
もう無理か。ビール代はちょっと飲みきられへんよな。はい、お疲れさん。はい、530万本日最大上乗せ。ごめんなさいね、ちょっとあまりにも前に入りすぎて前行きすぎてたかもしれへん。やっぱりフードファイトっていうのはそれぐらいこっちも本気にならなあかんから。はい、20万上乗せで終了。このパターンばっかりやな。はい、おいし、これで1000枚オーバー確定。ここも超1枚な、超えねー。はい、200枚。俺は一体吉宗でいつになったら711見れんねやろな。弱地、おっと、またレイアウク乗ってました。50枚。いや、なんかいつもとフラッシュが違う。おー、来たわ、ワクワクチャンス。ようやく1000枚超えと同時に。ここがね、青7揃いの高確率状態。 G なんでキーンってなった確定。くの一とイチャラブフォーエバーしようや、 GG。 おー、叫び返った。おー、こう止まらん。1ゲームレーン、ようやく吉宗を体験できてる、ちゃんとした形で。さあ、終わりましたと。さですが、私には1ゲームレーンが残っておりますので、何も怖くありません。1077両からのドン。ありがたーいボーナスじゃ。何、ああ、自動で揃うんやね。はい、1ゲームレーンでございます。結構飲んだよな。獲得枚数は1509枚からの、はい、オッケーオッケー。これで5分の3ぐらい返ってきたかな。あと800枚ぐらいかな、枚数的に言わせてもらうと。とりあえず1000枚以上の束はもう一回欲しい。設定的な旨味を何も味わってないからな。あっぱれ。おや、322枚で終了です。6号機っぽい動き方をしやがって、ほんと畜生め。頑張れ。やっぱ深いハマりからの一撃ドーンが必要やな。シェギナベイビー。はい、やっぱりいただきました。655ゲーム、持ちこい、なんとかつないでやってる。ただ1000枚近く飲まれたので、ここでプラテンするならもう完走しかないので、とにかくビッグよ。いで、まいで、怖い、表を上げろ吉宗。くー、こいや、おら、ほんまマジでこいつやってくれるわ、マジでやってくれるわこいつ。そう、ほんまマジ勝たせる気ないな。オッケー、いいよ、ここの高確率当てよう。当たってるし1回。いやもう限りなく果てしなく弱い。残念、ちょっともう勝つの厳しいな。今の600ハマりが結構なチャンスやったからな、プラテンするには。枚数も600枚ぐらい持ってて、ビッグさえ当たれば 10% で15台やったから。いやもうこうなったら行きかけのダチンやな。もうすぐ通常時だけで5000回転回るんで、最低でもそこまで打とう。はい、当たりました。798ゲーム、モード A でございます。追加投資しました。52000、これがラストのボーナスになると思います。だからビッグがいい。ビッグ引いて 10% の15台の夜引っ張ってきて、最後楽しく2400枚出して、この店舗さんを後にしたい。いきます。うわ、怖えー、怖がっててスロットが打てるか。 10% や、 10% 行こう。はい、うわー、これは引っ張ってこいよ、こいよ15台、こいよ尾崎豊。くー、グレート。ビールです。まあやっぱ2発目ビール出てくる確率高いな。じゃあ最後のビールかけや。飲むなよ、飯食え、大きくなれよ。あ、ステーキがある、ステーキ食いたい、お腹すいた、もう9時過ぎてるから飯屋やってなーい。ここです、よし、 OK、 100枚前リプレイでお願いします。あらららら、やっちゃってんね、だし巻き卵欲しいね、食べちゃおうね。ビールはいらないよ、喉に悪い液体飲んじゃダメ、飲むなバーカー。すー、お、いけるじゃない、いける、口まだまだ飲み干し足りないね。あら、やっちゃった。ステーキまで行きたかった、知らない。270枚、よっしゃラストや、頑張るぜチー。はい、さあラストの711チャンス。はい、というわけで647枚で終了です。で、僕リザルト画面で終わらすの嫌なんで1ゲームだけ回します。時間的にももう9時半なんで、次のあたりまで追って、もし A 点まで行っちゃったら消化する時間もなくなっちゃうんで、ここら辺でやめたいと思います。というわけでこの後は店内状況。
政宗3から、こちら11の121朝からお客さん変わられてます。後ろに4箱あります。で隣の方の台が75の15でこちらが83の17でこちら83の16でこちらの方が44の14全員かなり深い時間まで打たれてました。こちら人変わられてますけれども、もう高設定で時間がないといってここら2台はお客さん変わられてます。他は全員変わられてないです。40の18と35の15 44の16上に2箱半後ろに1箱37の15上に1箱半後ろに1箱50の18上に2箱後ろに4箱ですね。こちらの方は上に1箱半です。こちらの吉村の当たりですね。後ろの方は結局最終的に付き方的にはこの台は良かったです。37の16で最大様が4234枚なんでこっち側半分だけが当たりかなって感じですね。でこっからがずっと粘られてますけど乙女360の17、68の24でこちらが65の21で1箱半61の18で1箱と春日がすげえな。一撃ではないんですけど118の6上に3箱5箱ですね。反逆が1台4、5箱出てるらしいんですけど回数はやっぱいいっすね。こちらが31の16 25の14 31の19 29の15 28の12 27の14と、まあ、ここ2台はちょっと悪いんですけど手前側の4台は割と良さそうやったね。こちらリゼロ90の7 3箱、こちらが130の16上に4箱後ろに1箱とでその隣が116の12上に2箱後ろに1箱で隣の方もやめれてますけども78の10と絆2はこちらの方が66の56上に2箱かっちり69の77上にかっちり2箱と後ろに1箱66の72で角の方も57の45このイニシャル D がめちゃくちゃ出てました。32の47で4745枚モハンワールドが28の4 168の3でジャグラーコーナーはめちゃくちゃいい台だけピックアップしてきます。こちらの方7378回転回してビッグ29のバー38合成が110分の1バケ200分の1切ってます。7517回転回ってビッグ27のバー32 31の34合成117分の1 7600回転回ってそれなんで上に2箱半後ろに1箱でこちらちょっとバケ弱いですけれども35の22で上に2箱とモンキーターンの稼働59の30上に1箱半101の1フラクラマージャン3初当たり16回あるんじゃないかな。5000万入ってるバジ3もあったんやろな69の11あ今日そういう仕掛けねやっぱり味もなんかずっと出てるな32の26で隣のリベはほぼ一撃です。青にもありますねこれは88の18前も青に入ってたよな1箱半はい以上です。前回に引き続きやはり店内は強かったですね。特に今日3月3日なんで3月9機種設定を入れてきたんやなっていうのが見て取れました。そういう面白い仕掛けもするんやなっていうのも分かりましたしやっぱ入れ方が豪快なんでマジ強いですね。エンディングの方行こうと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。というわけで大阪での店舗さんの実践を終えてエンディングでございます。結果からいきたいと思います。投資が52,00046枚貸し出しのお店なので2392枚で回収が679枚よってマイナス1713枚となりました。ボンボン、まあ、状況的におそらく全四頃やと思うんですけれども吉宗マジ引きが弱かったんやろうねと、まあ、2以上確定しか出てないんで2って言われてしまえば全四頃っぽく見せて2を混ぜるみたいな感じにも思えるんですけれども後でねその前代のデータランプあるんですけどマイナスやったら俺の代だけっていうことを考えるとやっぱ全四頃で片方が全ブロックで片方が四頃か四頃っていう感じやったんじゃないかなと思いますね。またね中間以上打って負けたっていうね。ここの店舗さんね前回僕は窓2で内緒出したホールさんなんですけれどもあの実戦でクソクソ負けてでその5日後なんですよねこの収録でまたクソクソ負けてっていうね2回の実戦で俺10万近く負けたんじゃないかな。ほんまに引きが良くなかったです両日とも。もうそこはね見つめ直してもう一度頑張ろうかなと思います。4万円以上入るとなかなか回収が難しくなるんすけど、まあ、もしかしたら6の可能性も残ってたので、まあ、あれで6やったらマジきついんすけど押したらやっぱ粘るというのがやっぱ一番その選択肢としては間違えてないかなと思ったんで粘れる時間のギリギリまで粘れました。結果もう投資がえぐいことになっちゃったっていうね。店舗さん的にはやっぱ強いっすね。3月3日やったんすけどお尻に3月9機種が結構出ててこういうアドリブもしてくる店なんかってちょっと楽しくなりましたね。次こそはねもう1でもいいや勝ちたい頑張って勝ちます。というわけで今回の動画吉宗3 G ビールお結構面白そうやったやんって思ってくださったり、まあ、動画自体が面白いなと思ってくださったりセブンズ TV のことを応援したいというお気持ちがございましたらぜひ動画の方にグッドそしてチャンネル登録よろしくお願いします。あと僕の Twitter もフォローしていただけるとありがたいでございます。6号機もね 5.5 号機も変わらず僕は真面目に立ち回ったりとか自分の打ちたい台をとにかく楽しく回すっていうことを心がけて皆さんに面白い動画届けれるように頑張っていきますので今後ともご視聴のよろしくお願いします。というわけでまた近々セブンズ TV の動画が上がると思いますのでそちらの方もよろしくお願いします。本日はご視聴のありがとうございました。またよろしくお願いします。